にちは、こなぴこです。今回はヨーグルトレシピ3個教えます。マスカットを用意します。マスカットにヨーグルトを乗せたら1つ目の完成です。次はイチゴを用意します。イチゴにヨーグルトで2つ目の完成です。次はヨーグルトと猫クッキーを半分半分に乗せます。全部乗せたら3個目の完成です。最後まで見てくれて本当にありがとうございます。できれば登録といいねお願いします。